たこ焼き屋で働いているマミさんが飼っていた犬、コーギーのエース君。先月の11月、天国へ旅立っていきました。マミさんはかなり参っているようなので、エース君の人形を作ることにしました。材料は発泡スチロールをベースにしましょう。そして、その上から段ボールと新聞紙を使って骨付けをしていきます。そして、顔とか足とかはこの発泡スチロール、これドンベイですね。ドンベイのこれで顔を作ってみましょうか。そして足は、ガシャガシャのこのカプセルを使いましょう。そして、布ガムテープで、これらをくっつけていくような感じで、やってみましょう。発泡スチロールでまず足と手を作ります。このお尻がコーギーのポイントですね。そして、首の骨格、このストローで、頑丈に補強します。そして、テープと新聞紙、そして紙で、形を整えていきます。とりあえず目をセロハンテープで仮止めして、白と茶色の布ガムテープでとりあえず色をつけてみました。この後に粘土をこの上からコーティングしていきます。ダイソーのふわふわバスタオル。これ100円ですね。これをボンドでつけていきまして、毛の質感を出していきます。お尻もポイントです。そして、ボンドで、つけながら目とか、粘土でね、舌とかを、コーティングしていきます。さあ、大まかにできましたので、細かいところをどんどんと作り込んでいきます。もうちょっと丸い方がいいかな。そしてバスタオルよりも、これもダイソーですね。歯切れなんですけども、ラビットファー。これ、ウサギのような、ウサギのようなモフモフの、生地です。この生地も、使っていきましょう。どう組み合わせていくかなというところです。ボンドでつけるのが一番ですね。そして、粘土とボンドを塗って乾かします。ふわふわになるんでしょうか。余った粘土は、こういう風にスタンドとして使ってもいいんではないでしょうか。やっぱり顔は命ですから、目の位置を修正していって、顔、本来の顔に近づけていきます。顔が一番難しいですね。毛皮感を出すためにファーをつけてみました。これ、ボンドで大丈夫かな？ボンドと粘土で思いっきり補強していきたいと思いますけども。色をつけたら、ちょっとそれっぽくなってきましたけど、なかなか難しいですね。この目の部分はボンドでね、固めてます。はい、余った布を、全部頭につけてモフモフにしました。継ぎ目のところは顔とかね、継ぎ目、継ぎはぎだらけで、ボンドで固めたら大丈夫でしょう。やっぱり頭とか、体とかは、もふもふしたいですからね。やっぱりぬいぐるみですから、一枚物でいきたいところです。ちょっと白い部分が多すぎましたけども、強度を上げるためです。目にニスを塗りました。魂がこもってきましたね。あとはこのボンドが乾けば、ボンドと粘土が乾けばもう完璧なんですけどもね、ちょっと時間がかかるかな。ニス塗りたいんですけどもね、全面に。
怖いっすよ。怖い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 って。リアルロブヘッドか。重たい重たい。あ、エースみたいな。マミさんとこのワンちゃんが亡くなったんで落ち込んであるから。あ、まだちょっと乾いてないと。まあなんかのちょっと足しになったらっていう感じで。まあ、そうなんです。ペットはね。ね。そうです。です。私も大好きです。重さがあるので。一つずつ